あなたを置いて、そしてあなたの自身を礼拝するこのひとときを祝福してくださいますようにお願いいたします。心から感謝して賛美します。愛するイエス様の皆で感謝してお祈りいたします。アメン。笑顔の国永遠と言った賛美、笑顔の国永遠、楽しい国永遠、主がおられる国、笑顔の国平和、楽しい国平和、主がおられる国、最初に向かおう、天の国は主に託された、よくなるよう知らない宝物、天の国は主に託された、よくなるよう知らない宝物、それを見つけた日急いで家に帰る、家と地でいどこ行って、必ず手に入れるだろう、いやいやいや、天の国は地に託された、よろこだれよう、
Thank you.
人がいないことまでにあなたの栄光が力の御霊が注がれるその日が来ることを信じます。その日に備えて私たちの歩みを導いてください。あなたの愛を私たちの心を満たし、それぞれに与えることができる力をください。イエス様のお名前を呼びます。アーメン。美しい愛を分けましょう。主イエスの愛を、みんなで愛を分けましょう。心に喜びが満ちる愛を入れましょう。この人種の愛が満ちるよ。愛を
分けましょう。この詩の愛をみんなに伝えよう。美しい愛を分けましょう。示すの愛をみんなで愛を分けましょう。心に残りたい愛を埋めましょう。この世にその愛が主イエスの愛をみんなで愛を分けましょう。心に残りたい愛を埋めましょう。天の父も見心
Thank you.
天の父なる神様、この夕べあなたの御臨在の前に膝をかがめます。あなたこそ生ける神の子キリスト、私たちが礼拝すべきお方です。主イエス様、どうぞあなたが素晴らしい力を持って今日この場所を満たし支配し、私たちの人生を作り変えてくださるような、そのような力が溢れるように、どうぞ神様、礼拝を防衛する悪しき悪魔の力と、また雑念から解放し、主イエス様の力が満ち溢れるように、私たちをご支配ください。私たちを満たしてください。あなただけを礼拝するこのひとときでありますように、素晴らしい一週間でありますように、喜びにあふれた毎日でありますように、主イエス様、私たちを導いてください。心から感謝します。イエス・キリストの御名によって感謝してお祈りいたします。アメン。皆さんこんばんは。今日も一緒に礼拝できることを心から感謝したいと思います。台風30号が、フィリピンに接近しまして、まあ、赤十字の情報だと1200人が、まあ、死んだと言われていますけど、おそらく1万人を超えるんじゃないかというような勢いですね。本当に、風速90メートルを超えるような、日本でも、この間大きな台風が来ましたけど、それをはるかに超える、規模の、台風が来ている、あの地のために、まあ、フィリピンというとですね、あの遠く感じる人もいればですね、まあ、フィリピンパブがあったり、また、お友達がフィリピン人にいたりですね、まあ、フィリピンパブなんて言う人いないと思いますけど、でも、やっぱりそんな遠くない、同じアジアの国、その、国において、大きなことがあった、祈っていかなきゃいけない、私はそのように思います。地球というのは神様が作られた、作品の一つです。しかしこの地球は一度破壊されているってことをですね、私たち知りたいと思うんですね。例えば私たち使っている携帯が、水の中に水没してしまったとしたら、それは、致命的な故障になってしまう。この地球も水没したんですね。それはノアの洪水の時です。その地球の周囲を覆っているその天の門が全部決壊して、その、水が全部、まあ、今で言えばエベレストをも、包み込むほどの水がこの地を覆った。きれいな地球ですけど破壊された環境である。まあ、家にですね、今の地震や、今朝震度5の地震がありましたけど、また、このような台風接近、夏は暑い、そして冬は寒い、まあ、そういうですね、状況の中で日本の、この環境が壊れつつある、地球が壊れつつある、まあ、これはですね、終末があるんだということを私たちが考えなければいけない、そういう一つのことだと思います。終末は二つの終末があります。まず第一に、それは私たちの死です。2日前にですね、3日前ですかね、ここでお葬式がありました。まあ、教会にいつも来られている方ではなくて、まあ、知り合いの知り合いというような感じですけど、人が亡くなるっていうのは、必ず来る。先日も島倉千代子さんがですね、75歳で亡くなる、惜しまれておりましたけれど、何が言いたいかというと、暗い話がしたいんじゃなくて、人生には終わりがある、リミットがある。そしてもう一つ、この私たちの死っていうのは終末なんですね。だから死んだ人にとってこの世は終わりです。しかしもう一つの終わりというのは、この世界の終わりがあるんだ。リミットがある。福音伝道をしなければいけない、でも伝える時間がない。皆さんはそれほどの切迫感を持っているでしょうか。いつまでも伝道ができるんじゃない。迫害が来るかもしれない。福音を伝えられなくなる日が来るかもしれない。そのような本当に今しも時間がない、なくなってしまう可能性がある、そのような思いで私たちは福音伝道に命を懸けていきたいものです。
まあ、時間があると思うとね、そのうち伝道しましょうってなりますけどね、夏は暑かったんでね、伝道の秋と、私たちはしていきたいものです。今日は福音の譲れない要素ということを、ご一緒に学んでいきたいと思いますが、聖書をお読みしたいと思います。皆さんの、中に入っておりますコリント人の手紙第1 15章8節から20節のこの聖句をお読みしたいと思います。そして最後に、月足らずで生まれたものと同様の私にも現れてくださいました。私は使徒の中では最も小さいものであって、使徒と呼ばれる価値のないものです。なぜなら私は神の教会を迫害したからです。ところが神の恵みによって私は今の私になりました。そして私に対するこの神の恵みは無駄にはならず、私は他の全ての人たちよりも多く働きました。しかしそれは私ではなく、私にある神の恵みです。そういうわけですから、私にせよ他の人たちにせよ、私たちはこのように述べ伝えているのであり、あなた方はこのように信じたのです。ところでキリストは死者の中から復活されたと述べ伝えられているのなら、どうしてあなた方の中に死者の復活はないと言っている人がいるのですか？もし死者の復活がないのなら、キリストも復活されなかったでしょう。そしてキリストが復活されなかったのなら、私たちの宣教は実質のないものであり、あなた方の信仰も実質のないものになるのです。それどころか、私たちは神について偽証したものということになります。なぜなら、もしも仮に死者の復活がないとしたら、神はキリストを蘇らせなかったはずですが、私たちは神がキリストを蘇らせたと言って神に逆らう証言をしたからです。もし死者が蘇られないのなら、キリストも蘇られなかったでしょう。そしてもしキリストが蘇られなかったのなら、あなた方の信仰は虚しく、あなた方は今なお自分の罪の中にいるのです。そうだったら、キリストにあって眠った者たちは滅んでしまったのです。もし私たちがこの世にあってキリストに単なる希望を置いているだけなら、私たちは全ての人の中で一番哀れなものです。しかし今やキリストは眠った者の白鳥として死者の中から蘇られました。福音についてパウロが語った場所、シリーズでずっと語っておりますけれど、今日は8節からです。このところから福音の譲れない要素ということについて3つのポイントで学びます。まず第一に、福音というのは人を変える力がある、ということを、聖書は私たちに教えます。でもクリスチャンになってなかなか人が変わらない、なかなか、あるところから止まってしまった、まあ、むしろですね、クリスチャンになる前よりもひどくなったような、気がしている人もいるかもしれません。それはそれで、その感覚は大切なんです。でも人を変える力、それを阻むものがあるんだ、まあ、そこにはですね、聖書が教えている石の心っていうものがあるんですね。私たちの心が硬くなってしまう。福音を聞いてもそれを心が硬くて弾き返して、それが心から入っていかない、耳から入ってこない、馬耳東風、右から左に、そして聖書の話を聞いても眠くなる、何を言ってるかわからない、そういうことが起こり得るんですね。で、その心の深いところには何があるのか。それはその一つは劣等感です。自分が劣っているという意識、まあ、この世の中は人と人を比較する、そういう、価値観があり、自分より周りが優れている、自分はダメだ、自分は劣っている、そういう心が実は心を固くなりし、そして心を閉ざしてしまうことがある。だから今日どうぞ福音の力を受けてください。固い心、それが肉の心になるって聖書は語るんです。石の心を取り除き、あなた方に肉の心を与える。もし今日私たちの心が石の心になっていたとしたら、成長は止まってしまいます。でも今日その石が取り除けられて肉が与えられた時に、柔らかい心になった時に、私たちは無限に成長していく、
いや、変わっていくというのもですね、本来の自分に戻るといった方がいいんでしょうかね。卵が殻を破って、そして、ひよこになるように、今日、私たちのこの固い自我という、この、卵の殻が破れて、本当の自分が出てくる。本当の自分も近づいていく。皆さん、それが成長であり、それが福音の力です。パウロはですね、大きく変えられた人でした。でも、パウロの心は違っていました。自分は足りないものだ。成長しない人の特徴はですね、自分は大丈夫だ。説教を聞く必要はない。自分はまともだ。そういう気持ちを持ってしまうんですね。しかし、成長する人は、ああ、自分は足りないな。自分は罪深いな。だから、もっともっと成長するんですね。パウロはこう言いました。私は人の中で最も小さいものであって、人と呼ばれる価値のないものです。なぜなら、私は神の教会を迫害したからです。パウロのその思いが変わっていきました。深まっていきました。人は変わっていくものだ。小泉元首相がですね、原発推進していた。でも、今は原発ゼロを訴えるようになった。人は変わるものだ。まあ、講演会で笑わせておりますけれど、まあ、そういう変化よりももっと大切な変化がある。それは使徒パウロの変化。使徒の中で最も小さいものであると。使徒の資格って何かというとですね、イエス様と出会って、イエス様から直接学んだ人、それが使徒の資格なんですね。ところがパウロは生前のイエス様に会っていない。そして教えられたという、そういうことを証明できる人もいない。でも実際パウロはこう言っています。クリスチャンを迫害しようとして、ダマスコの途上に歩いているときに、神様が光で自分を打ち、目が見えなくなって、そこで神様が私に出会ってくれた。そして、パウロはですね、後に、キリストから学び、霊的にですよ、祈りを通して、そして、使徒となった。私は人から任命されたんじゃない。神から任命されたんだ。でも、もともとパウロはですね、自分は立派だと思ったんです。宗教的な家系に育ち、まあ、今で言えば東大法学部首席で、そしてエリート官僚。私は立派だ。他の人よりもすごいんだ。私は宗教家の家系なんだ。でも、パウロの気持ちは、使徒の中で最も小さい。まあ、今日で言えばですね、牧師の仲間の中で私は最も小さな牧師です。そういう心ですね。しかし、パウロはもっと深まっていきました。エペソ3章8節では、すべての生徒たちのうちで一番小さいって言ってるんですね。牧師だけでじゃない。他のクリスチャンと比較しても、私は小さい。晩年には、第一テモテ1章15節、こう変わっていったの。私は、いやいや、クリスチャンどころじゃない。全人類の中で最も罪深い。私は、罪人の頭です。そこまで言ったんですね。皆さん、これが成長する人の心です。成長が止まってしまう、石の心になってしまう特徴は、私は大丈夫。神の恵みを必要としない。福音を必要としない。皆さんどうぞ今日私たちのその心、石の心が取り除けられて、神の前に近づけば近づくほど、その福音が心に入ってくれば入ってくるほど、はあ、自分は小さい。人と比べてじゃないです。神の前に自分は汚れている。そういう心を持ちますので、持っているものはさらに持つようになる。持たないものは持っているものまでも取り上げられるっていうのに、聖書はこう言います。先のものが後になり、後のものが先になり、先の人が先になるんじゃなくてですね、後から来た人が、でもその人が、神様、あなたが必要です。私は罪深いです。そういう謙遜な心を持ってたら、その人が先の人を追い越してしまうこともある。皆さん、福音は人を変える。今日、私たちは、心を大きく開いて、石の心を取り除いて、福音を心に受け入れましょう。
音を受け入れる一つの特徴は、あの一つの、手段、一つの、理由はですね、すべてを許してくれているってことなんです。犯罪を犯した人がですね、もし、自分の、罪を警察なり検察、警察に分かってしまったらですね、死刑になるかもしれない。まあそう思ったら、許してくれないと思ったら言わないんですね、黙秘をする。しかし神様は許してくれてる、全部を出しても許してくれる。いや、最初から全部知ってるんです、分かられてるんです。その神様の前にカッコつけたり、白く塗った墓のように自分をよく見せる必要はない。ありのまんまで、今日ありのまんまの姿で主の前に出ていき、主の愛を受け、主と出会い、そして根底から変えられる、全く変えられる、本当の自分に近づいていく、なっていく、そういう夜でありますよ。イエス様の前に祝福いたします。皆さん、福音が譲れないのは人を変える力があるということです。2番目、福音は1から10まで徹頭徹尾、神の恵みである。福音は 100% 神の恵みです。受ける価値のないものに一方的に与えられた。パウロにとってはですね、自分は最も罪深い、最も受ける価値がない、そう思っていた。そのパウロが神の恵みを受けたということはですね、誰よりもたくさんの恵みを受けたと言えるんではないでしょうか。最も罪深い人が許された、最も罪深い人が愛されたっていうのは、多く許された者は多く愛するようになる。皆さん、今日この恵みっていうのはふさわしくないという気持ちが必要、それが前提、そのものに神が与えてくださった。だからありがたいんですね。で、福音の逆はですね、恵みの逆は報酬です。皆さんがお仕事をしている、仕事をすると、その、まあ、仕事をするので対価として、給料をいただく、まあ、それが報酬です。当然受けるべきもの、時給2000円、1500円、いや月給いくらで契約をした、だから仕事をしたら給料もらえるのは当然です。しかし恵みっていうのは、何の仕事もしてないのに、何にもできていない、何もやってないのにいただいてしまう。皆さん、これを仕事として考えてみるとですね、恵みっていうのは分かります。何にも仕事しなかったのにもらえる。まあ、今世の中でですね、障害年金とか生活保護っていうのはそういうシステムとしてですね、お仕事していない、でも働けない、だから、国がその人を支える、最低限の生活を支える。まあ、しかしですね、私は生活保護をもらっている人をたくさん知っています。生活保護をもらえるように手伝ったこともあります。その人のほとんどがですね、多くが、お金が少ない、足りない、文句ばっかり言ってるんですね。で、その人はですね、いつまでたってもそこから抜けられません。ところが、いやー、ありがたいな、本当にありがたい、そういうふうに言っている人はですね、ほどなくして仕事を見つけて、あるいは癒されて、もう生活保護に頼らないで生きていけるようになります。まあ、どうぞ私たちはですね、神様の恵みを足りないって言うんじゃなくて、ふさわしくない、もらうに値しないのに神様からいただいている、その恵みの多さを私たちは感謝したいと思います。皆さん、福音っていうのはですね、 100% 恵みなんです。私たちの力とか宗教的な頑張りとか何か良いことをしたからもらったんじゃないです。何にもしてないのに、いや、何にもできないからただでくださったんです。何にもできないから空っぽだから。皆さん、パウロの情熱はそこにあったんですね。何にもできない、何にもいいものはない、罪人の頭なのに、この私に良くしてくれた、この恵みを伝えたい、伝えずには折れない。彼の心はそのように火の玉のようになって、福音の伝道を続けてきました。今日私たちはこの心が、石の心が取り除けられ、変えられ、そして恵み、
何にもしてないのに神が良くしてくれた。皆さんそうですよね。もしそれが分かったら、感謝がないっていうのはですね、何かしたという心があるんです。でも何もしてないのに神が良くしてくれた、何かできるのはですね、これにお応えしてるんです。献金もそうです。何もできなかったのに神様がイエス・キリストをくださった、私を救ってくれた、これに私は応えていきたい、全てを捧げたい。皆さん、福音は 100% 神の恵みです。アメンでしょうか。第3番目、福音の譲れない要素、それは復活、キリストの復活がある。パウロはこう言いました。ところでキリストは死者の中から復活されたと述べ伝えられているのは、どうしてあなた方の中に死者の復活はないと言っている人がいるんですか。まあ、クリスチャンの中で復活を信じない、公に信じませんという人はあんまりいません。でも心から信じているでしょうか。あの主イエスが、あの朝、なんで今日曜日礼拝するか。それは主イエスの復活を称えているんです。それが日曜日の礼拝の意味です。今日もし私たちがキリストが十字架にかけられた、それは信じても、もし復活を信じていなかったら、それは足りないんです。救われません。皆さん、どうぞキリストが死者の中から蘇った、そう信じましょう。もし死者の復活がないなら、キリストは復活されなかったでしょう。そしてキリストが復活されなかったら、私たちの宣教は実質のないものとなり、あなた方の信仰も実質のないものになるのです。それどころか、私たちは神について偽証したということになります。なぜなら、もしも仮に死者の復活がないとしたら、神はキリストを蘇らせなかったはずですが、私たちは神がキリストを蘇らせたと言って神に逆らう証言をしたからです。もし死者が蘇られないなら、キリストも蘇られなかったでしょう。そしてもしキリストが蘇られなかったのなら、あなた方の信仰は虚しく、あなた方は今もなお自分の罪の中にいる。そうだったら、キリストにあって眠った者たちは滅んでしまったのです。もし私たちがこの世にあってキリストに単なる望み希望を置いているだけなら、私たちは全ての人の中で一番哀れなものです。もし皆さんがキリストの復活を信じないなら、一番哀れなものだ。でも事実、イエス・キリストはよみがえったんです。キリストの復活を信じない人たちの、理屈、まあ、昔から当時からあったんですね。どういうものでしょうか。それはですね、キリストの、あの体を、弟子たちが盗んだ、まあ、あるいはですね、最初から死んでない、いや復活自体なかったんだ、まあ、一番こう言われてるのはですね、あのキリストの体を弟子たちが盗んだっていう説ですね。大きな石ころがありました。そしてローマの兵隊が見張っていたんですね。戦々恐々としてました。当時キリストが十字架にかかって死んだってみんな知ってました。そして3日目によみがえるって言ってたから、もうもしよみがえったら大変だ、盗まれたら大変だ、よみがえったと、悪い噂が流れる。だからローマの兵隊たちは命を懸けてその墓を守ったんです。あの兵隊たちが眠ってしまったり、あるいは弟子たちがお金で買収して、まあ、キリストの体を盗んだ、そんなことありえません。あのキリストが復活したら、いや、そういう噂が流れたら、その体を盗まれてしまったら、その兵士たちは自分の命を持ってその、過ちを償わなければいけなかったでしょう。だから命をかけて守った。だからキリストの体がなくなったっていうのはですね、紛れもなく復活なんです。そしてキリストの体はなくなっただけじゃなくて、もう一つ言えるのは弟子たちの変化です。弟子たちは十字架を前にして怯えていました。不甲斐なくみんな逃げてしまいました。イスカリオテのユダだけじゃない、リーダーであるペテロもイエス・キリストが十字架にかかった時に、今度は自分の身に危険が及ぶ、自分も一緒に殺されるかもしれない、罰を受けるかもしれない、だから逃げて暗がりに隠れて、こっそりとですね、
イエス・キリストが議会で審問され、裁判をポンテオ・ピラトのもとに受けて、そして拷問を受けて、鞭打たれて、そこにこっそり中庭に入り込んで、そして身を潜めていました。しかしですね、焚き火の光がペテロの顔に当たるとですね、あなたペテロじゃないか、キリストと一緒にいた、いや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 、そんなことはとんでもありません。で、あの女性もですね、言うんですね、いや、あなたはペテロは確かに、そしてあなたはガリラヤの訛りがある、だからペテロだ、まあ、今で言えば大阪弁も喋ってるから、あなたは、大阪の人だ。でもペテロは3回否定したんです。知らない、イエス・キリストなんか知らない、イエス・キリストなんか知らない。みんな怯えてキリストを前にして、そんな情けない、恐れていたあの弟子たちがですね、キリストの復活を見た途端に変わったんです。あんなに怯えてた人がですね、キリストの復活を見た途端に変わった、それはイエス・キリストは本当によみがえった、そう考えるのが筋なんじゃないでしょうか。命を懸けて彼らはイエス・キリストの復活を伝えるようになりました。みんな怯えて隠れちゃったんです、逃げちゃったんです。でもキリストが復活したのを見た途端変わって、そして彼らはキリスト教を伝えて殺されたんじゃないです。キリスト教を伝えても大丈夫だったでしょう。聖書を伝えても大丈夫。でもなんで殺されたか、それはあの方が蘇った、それだけは許されなかったんです。語るなって口止めされたんです。でも弟子たちは何て言ったんでしょう。私が見たこと、聞いたことを、これを語らないわけにはいかない。あの弟子たちの変化を見たときに、キリストの復活があったに違いない。そう、私たちは見ることができます。皆さん、事実キリストは蘇ったんです。あの弟子たちが変わった。そして私たちも変わる。じゃあ、私たちは見ていない。どうやったらキリストの復活を見ることができるのか。使徒の働き1章8節、こう書いてあります。聖霊があなた方の上に臨むとき、あなた方は力を受ける。エルサレム、ユダヤ、サマリアの全土、さらに地の果てにまで私の証人となる。証人というのは何か、見たことを証言する人ですよ。見ていないけど見たと言える。皆さん、それが聖霊体験です。今日クリスチャンとしてなんで力がないんでしょうか。いや、力がないってことはないんですけど、決めつけてるわけじゃないんですけど、私たちに溢れる命がない。どうして伝道する勇気が、そのような勢いがなく、それは精霊が私たちを満たしていないから。今日皆さんの思い、固い心を取り除き、心を開いて精霊を受け入れましょう。皆さん、今は精霊の時代ですよ。旧約聖書のあの4000年は父なる神の時代でした。2000年前からあの33年間はイエス・キリストの時代でした。そしてそれ以降、今、教会、この時代は聖霊の時代です。聖霊を強調しなきゃいけません。もっと聖霊に心を抱き、聖霊を受けることを待ち望み、上から力を受けるまで、都に留まって祈っていなさい。皆さん、聖霊に満たされ、あの弟子たちが変わったように、私たちも変えられ、そして伝道ができるようになったように、私たちも聖霊に満たされて、伝道に取り立とうじゃないでしょうか。皆さん、今日、どうぞ、福音の譲れない要素、それは復活だということです。キリストは復活しました。キリストは復活しました。それは私たちもやがて復活するということです。そしてもう一つ、この世でも復活があります。今日皆さんの人生の中で夢に破れ、皆さんの人生諦め、そして暗い気持ちでいたとしても、皆さんの人生も復活するんです。夢も復活します。経済も復活します。人間関係も、夫婦と家庭の関係も復活します。皆さんの全ての領域に復活が来るように、イエス様の皆で祝福いたします。皆さん、復活のためにはですね、死が必要です。死ななければ復活がない。今日皆さんに試練があるっていうのは、復活があるためです。もし、試練がなかったら、死がなかったら、もうそのまま神を必要としなかったでしょう。私はうまく言っています。神様必要としてません。福音がなくても
私は十分幸せです。でも私たちが今試練があって苦しくて戦いがあるのは、それは今死なんです。でもその向こうに復活がある。復活させる力は何でしょう。それが福音です。皆さん福音を受け入れ、そして皆さんを縛っているこの悪魔の力を打ち破り、そしてこの世に福音を伝えていく、その時に私たちは勝利し復活する。皆さんどうぞ福音に復活があるってことを、イエスがよみがえったように死んだ後も復活するけれど、私たちの人生すべてが復活するってことを今日はっきりと私たちは今日信じ、それを体験したいものです。皆さんどうぞ体験させていただきましょう。皆さん体験できるんです。今日あなたが復活します。今日からあなたの人生変わります。新しい人生に向かって今日旅立っていくことができるように祝福をお願いいたします。お願いします。天の力の神様、ありがとうございます。あなたの力が、復活の力が今この場所に臨んでいます。僕らのその力、人を変える力、そして恵みであるということ、そしてキリストが復活したように私たちも復活するということを信じます。イエス様どうぞこの力が私たちの両手をイエス様の皆でお願いいたします。アメン。皆さんどうぞ一緒にこの一緒に応答して祈っていきたいと思います。お願いいたしましょう。アレルヤ、天のお父様、ありがとうございます。あなたの力を、あなたの恵みを心から感謝申し上げます。神様ありがとうございます。神様ありがとうございます。神様ありがとうございます。あなたの力は私たちを作り変え、私たちの固い心を柔らかにし、そしてあなたの福音が私たちの心に浸透し、私たちを作り変えてください。天のお父様、今その力が望みますよ。今この力が望みますよ。これは私たちの努力ではありません。一方的な恵みです。だから神様のこの恵みは私たちに望みます。愛する天のお父様、今どうぞ一人一人はみんな神の上に乾いてあなたを必要としています。イエス様を必要としています。イエス様はどうぞ一人一人の中にこの神様の力が豊かに豊かに望むように助けてくださいますように心から願い申し上げます。天のお父様、ありがとうございます。この日本を変えてください。この日本に必要な導きを与えてください。原発ゼロが必要であればそれを導いてください。そして神様、私たちの人生の中に変わるべき、取り除くべき、新しくなるべき領域があったら、神様あなたが私たちにその恵みをお与えくださいますように心からお願いします。私たちの職場から救われる人が起こされますように、あなたの恵みが私たちの中に豊かに豊かに満ち溢れるように助けてください。あなたの恵みを必要としています。あなたの恵みを必要としています。あなたの恵みが私の中に豊かに注がれますように、イエス様お願いいたします。助けてください。私たちを助けてください。私たちの家庭を助けてください。私たちの職場を、人間関係を、神様、助けてくださいますように、心からお願いいたします。神様、助けてください。あなたを愛します。あなたの力が望みます。ありがとうございます。主イエス様、感謝します。聖霊の力、ダイナマイトです。今日私たちの成長を妨げる力、悪魔の力、このダイナマイトを打ち破ってください。大手のお父様、私たち勝利を与えてください。イエス様の十字架の復活に勝利の力があります。イエス様、ありがとうございます。キリストはよみがえりました。信じます。ありがとうございます。愛する主、イエス様、あなたが私たちを導き、私たちを復活させ、私たちに勝利を与え、私たちを持ち、キリストの弟子があの復活を述べ伝えたように、私たちも聖霊に満たされ復活の証人となりますよ。実質的に神様はその力を今お与えくださいますように心からお願いします。アレルヤ、天のお父様、ありがとうございます。イエス様、ありがとうございます。イエス様、ありがとうございます。火の玉のように伝道できますよ。神様、大主を疲れた、また傷ついて癒される必要があるように、神
その光が望めますように。傷ついた部分にあなたの癒しの御手が望めますように。愛する主イエス様の御名により心から感謝賛美してお祈りを捧げます。アメン。神様に感謝の拍手を一緒に捧げたいと思います。アレルヤ。私は立ち上がって賛美をしたいと思います。救い主の愛とというこの賛美をしましょう。聖歌もございますけれど、この賛美を一緒にしていきましょう。救い主の愛と私の聖地と受ける限り我は重ね重ねるから、イエスは我の心を愛されて夢の
生産式を執り行います。生産式は主イエスキリストが定められた式であり、十字架にかかられる前夜、弟子たちと最後の食事をとるとき、パンを取り祝福して後これを裂き弟子たちに与え、また杯を取って弟子たちにお与えになり、主が再び来られる日までこれを守るようにと定められたものです。それは私たちの罪のために十字架にかかり贖いの死を遂げられたキリストを示す新しい契約です。御言葉は聖書にふさわしくないままでパンを食べ主の杯を飲むものがあれば、主の体と血に対して罪を犯すことになる。また身体をわきまえないで飲み食いするならば、その飲み食いが自分を裁くことになると勧められています。今主の御前に自らを深く入りに悔い改めて信仰を持って聖餐に預かりましょう。この聖餐に預かるとき、キリストは私たちのうちに親しく臨んでおられます。またこの聖餐は私たちが主の愛のうちに一つであることを表すものです。祈ります。恵み深い天の父なる神様、御子イエスキリストが十字架の上に死に私たちの贖いとなってくださったことを心から感謝いたします。願うは主の慈しみと十字架の御苦しみとを深く覚えさせてください。今このパンとブドウ酒を祝し聖別してください。御前に砕かれた心を持って主の肉と血とを受けることにより、救いの恵みが確かであることを覚え、私たちがキリストにあって一つであり互いに主にある家族であることを覚え、この交わりをいよいよ厚くし、共に福音の証に義務を落としてください。主イエスキリストの名によりお祈りいたします。アーメン。私たちの主イエスキリストは十字架にかけられる前夜、パンを取り感謝してこれを先こう言われました。取って食べなさい、これはあなた方のために与える私の体です。私を覚えるため、このようにしなさい。一緒に感謝を持ってご覧いただきましょう。私たちの主と同じように杯を取り感謝を捧げて後言われました。この杯は私の血による新しい契約です。これを飲むために私を覚えなさい。これを飲むために私を覚えなさい。一緒に信仰を持って心の内にキリストを味わいたい。お祈りいたします。恵み深い天の父なる神様、あなたの限りない憐れみによって私たちを招き主の聖餐に預からせてください。感謝いたします。これによって主イエスキリストの恵みと永遠の命の望みを私たちのうちに確かにしてくださいましたことを感謝いたします。今喜びを持ってこの体を清い生きた備え物として御前に捧げます。願うくは聖霊の助けにより喜びと感謝を持って教会に仕え御言葉を述べ伝えることができますように、主が再び来られる日まで御前に歩ませてください。主イエスキリストの名前によってお祈りいたします。アメン。使いなくして見つかりのくすぎて
主の愛が今あなたを罪とが重み、すべての苦しみの塊となって、全部背負って背負い込んで十字架にかけられ、死んでくださいました。そして人間として墓に葬られました。霊と魂は蘇りました。しかし、三日目に霊も魂も体も全部蘇って、そして救いを完成してくださいました。イエス様が全部蘇ったので、私たちの霊も魂も肉体も全てを癒し、復活させてくださる主であること、主の勝利であることを感謝いたします。今日体の病が、イエス様の復活の力によって、完全に癒されることを感謝します。そして、打たれた傷で癒されたとあります。そして神様、心と霊の領域において、信仰が眠っていたり、またずれていたり、また神様あなたから心遠く離れていて心が石の心固くなっている神様瞬間的にあなたは今私たちを復活させてその信仰を復興させることができるリバイバルさせることができる、まあ、イエス様今その力を持って今臨んでください兄弟姉妹がみんな新しくイエス様の力を受けてそしてこの1週間の祝福をスタートできるように天のお父様あなたの力が望むようにあなたの力が望むように天の父なる神様、あなたは救い主です。すべてを救ってくださるお方です。イエス様、あなたの力が今、豊かに望むように祝福してください。あなたは救い主です。すべての領域を救ってくださるお方です。あなたは救い主です。すべての領域を救ってくださるお方です。おイエス様、救い主、癒し主、清め主、来たるべき王の王である、復活されたイエス様。今あなたに礼拝されます。まだあなたに全て委ねます。あなたが導いてくださいますように。神様の弱い部分を強め、またあなたに対して高ぶっていたり、硬い心を持ってそれを柔らかくし、神様、高ぶるものを低くし、また私たちがへこんで倒れてしまっている部分を神様、平らにしてください。私たちを平らにしてください。そしてイエス様が今、私たちの心にまっすぐに来てくださいます。イエス様と私たちの前に何の障害もないような状態に私たちをしてくださる日々、あなたと一つになる、直結されて、あなたと一緒に勝利の道を今週歩めますように、どうぞ導いてください。どうぞ働いてください。あなたに心から感謝いたします。私たちの人生復活しました。夢も、また私たちの未来も、過去も、
癒され復活しました。ありがとうございます。イエスキリスト様の皆により感謝してお祈りいたします。アメン。イエス様にアイラブユーと歌いましょう。アイラブユー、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 生まれた
Thank you.
願わくは我らの救い主主イエスキリストの恵み、父なる神の愛、聖霊の親しき御交わりが、それました会社一同と共に、そのご家族や親族一同の上に、インターネットその他メディアで一緒に礼拝を捧げた方々の上に、今も後も世の限りなくあらんことを、アメン。愛するイエス様に感謝の拍手を持って栄光を返したいと思います。アレルヤー。